大津エリと言います。熊本県南阿蘇村というところで、お米を作っています。一緒に経営しているおじさんが赤牛を飼っていて、お米と赤牛というのが阿蘇の吹きを作っている作目です。バランスがすごくよくって、お米のわらを牛が食べて、でその牛が出したものが、堆肥となってまた翌年田んぼに戻るという循環型の農業というものをしています。全部合わせて5ヘクタールという、田んぼで稲を作っていて、基本的には全て個人のお客さんに直接お届けしています。収納してから18年が経っていて、もともとは東京で育っています。夫の郷里ふるさとである南阿蘇村で、農業後継者として収納しました。で私は農業の本当に何も知らなかったので、東京育ちで満員電車に乗って学校に行って、田んぼと畑の違いはまず知らなかったし、カエルは嫌いだったし、お米に花が咲くことも知らなかったし、まあそんな都会っ子でした。南阿蘇に引っ越して いきなり人里離れた、全く誰もいない山奥に来たわけではなく、人もいるし、まあ牛も虫もいますけど、そんなにびっくりしたことはなかったです。水が美味しい、空気が美味しい、残業がない、何より私がすごく苦手だった満員電車がない、ストレスもなく、楽しいな、素敵な場所だなって思いながら、もうだんだん子供が2人になり、3人になり、4人になり、今は4人の子育てをしながら、18年経ってもいいところだなと思いながら日々を過ごしています。うちはお米と赤牛、牛は赤牛と呼ばれている阿蘇の特産の牛を育ててるんですけど、お米はコシヒカリを、無農薬と、微農薬と言われる初期に一度だけ除草剤を使ったお米の作り方をしています。無農薬の田んぼではアイガモ農法といって、アイガモを田んぼに放したり、面積の狭い田んぼはアイガモを入れるとこう倒されちゃうので、そこは鯉を入れてます。牛の方はですね、基本的に放牧、阿蘇の草原ですね、皆さんがよく、阿蘇といえば想像するあの草原に放牧して、出産間近になるとあの牛小屋に連れて帰ってきて、できるだけ安全に、出産できるような状況を作ります。でもたまにもう草原でポコって生まれてたりとかもするんですけど、でうちは生まれた子牛を10ヶ月まで育てて、今はあの繁殖農家という部類になるんですけど、肥育農家さんに競りで販売しています。お米は産直で、精米、毎月精米して袋詰めして、各家庭に、北は北海道から南は沖縄まで届けてるんですけど、赤牛の方は市場に出していて、まあ、ただ将来的には牛も大人になるまで放牧して育てて、赤身のグラスフェッドビーフとして販売できたらいいなという夢は持っています。産直農家なので、お米のお客さんも私たちのことを知っているけれども、私たちもほとんどのお客さんのことを知っている。お互い顔の見える関係が築けていて、誰に食べてもらってるか分かっている農家ってすごく少ないと思うので、それもやっぱり幸せだなと思うことの一つです。私と夫が18年前に就農した時は夫婦合わせて月収10万ぐらいだったね。それで父は、まあ、東京でサラリーマンだったし、大学出たのでそんな金額で生きていけるのかと大変心配をされましたが、ひとまずですね、家賃がいらないんですね、跡取りなんで。後継者としても田んぼも機械もある状態で収納しているの で、そういう意味では自分たちが、作ったお米を売ればそれが現金収入になるという形で、夫婦2人の時ってあんまり家賃と車も貸してもらってたし、
十分やっていけてたんですね。で、旅行って言ってもここはみんなが帰って旅行に来るような場所だから、サイクリングしてもちょっとドライブしても楽しめるところだし、でお米はだって買わなくていいでしょ。野菜もその時はおばあちゃんが作ってくれてたし、夫婦二人の時は全然問題なく暮らしていて、まあ、ただじゃあ逆に、それだと年間にすると保険も払ったり携帯代も払ったりっていうのに足りないなっていう時は、アルバイトをしていました。で、例えば私たちだったら通訳とか翻訳の仕事もしていたし、ドイツの、視察の旅行について行って案内をするっていう仕事もしてました。で、その間にだんだん大学の同級生とか友達とかが、みんな子育て世代になってきたから子供少ないし、子供には安心できるものを食べさせたいということで、無農薬のお米をちょっと高くても送料がかかっても買ってくれるようになって、お米って毎月送って毎月収入がもらえるんで、月給みたいなもんというか、野菜農家さんとかは、もし野菜が取れない状況になっちゃったら自然災害とかで、もうそれで本当にダメになっちゃうんですけど、お米は収穫さえちゃんとできれば1年間保存が効いて、それを毎月精米して袋に詰めて送るとその分の収入が入ってくる。収入っていう意味では、私樽を知るという暮らしを私たちは目指していて、収入ゼロから例えば300万ぐらいって、苦しいと思う。生活保護をもらうとかもらわないとかって大変だと思うから、そこまでと300万から500万ぐらいっていうのは大きな差があるんだと思います。じゃあ300万から500万をは現代的に家に住んで安くても中古でもいいから車を持って、田舎だったらそれで家族みんなが飢えずにご飯を食べれて、でちょっと家族で外食したり好きなものを買ったりっていうことができるっていう意味では、豊かな金額なんだろうなと。でも500万以上が悪いって言ってるわけじゃもちろんないんですけど、しもらったことないんでどんだけ大変か分かんないけど、それを得るためのストレスと時間、使われる時間を考えると、今私たちがそこの、まあ、収入全体としては少なくても家族で過ごす時間が長かったり、ストレスが少なかったり、残業しなくてよかったりっていうことを考えると、十分に暮らしていけてるなと思ってます。忙しい時期はやっぱり農作業が中心になって、で冬場は、事務作業とかが中心になりますが、農業者である前に私は4人の子供を育てる母という立場なので、まあ、まずは朝ごはんを作って子供たちを学校とか幼稚園にやって、でそれから洗濯物を全部干してそれから農作業ということになります。4月5月6月が一番忙しくて、7月8月は、まあ、子供たち夏休みっていうのもあるけど管理作業に入るので時間の融通が少し効くようになります。もう忙しい時は家事は後回しにして、まあ、朝ごはん作って子供たち出したら私もできるだけ早く農作業に出て、昼ごはんも夫と私おじさんまでの分を作ってるので、お昼ご飯を急いで作って、それで午後も農作業をしてお風呂を沸かして夕飯の準備して洗濯して農業と家事と育児という、体がいくつあっても足んないような毎日を過ごしています。農業しながら子育てをしていることのいいなと思っていることは、まず子どもたちが3歳になるまでには種をまいて育てれば食べ物ができるっていうことを感覚としてちゃんと身につけてくれる。3歳の時にはこれは作物で、それ以外の周りの草を取ってあげて水をあげていると、米でも野菜でもできていくっていうのはもう分かる、覚えます。それから五感が発達する。うちの子たちはみんな、特に男の子はカエルを捕まえたいがためにハイハイを始めたとか飛んでる虫捕まえたいとか、そういうので動体視力も良くなるし、まっすぐな道じゃないところで歩き始めるから体感もいいし、あぜ道をダッシュできるようになるし、匂いとか風の音とかすごく敏感になるので、こう農村で育ってるっていう子どもたちの持つ五感って本当に都会じゃ得られないんじゃないかなっていうことは感じてます。女子は生き物の、
世話が大好きなので、牛小屋へ行くと自分より大きな牛を見てはね、ちっちゃい可愛いって言って世話してる。でもその牛がお肉になるっていうことに対してもすごく早い段階で理解して、食育というよりはもう本当に何だろう、生きるためにこうしておくべきことを小さいうちから身につけていくっていう意味で、農家の子供って本当特権だなって思ってます。最近よく思ってるのが、持続可能な社会っていうのは農業なくしてはありえないなということです。偉そうに言うというよりは、やっぱり食べていくためには農業という産業が必要で、でもじゃあそれが、資源を使ったりエネルギーを たくさん使うっていう持続可能じゃない方法で、子どもの世代、孫の世代ができない状態になってしまったら、そもそも持続可能な社会にはなりえないし、そう思うとすごく、私たちの代ぐらいからこう発想を変えて、農業こそ持続可能でなければいけないという農業をしている農家を消費者の人が理解して支え合うっていう関係づくりっていうのが持続可能な社会への一歩なのかなって思ってます。